開けろ、開けろ。加減はせんぞ。ここにも紫を敷く。肌よりも岩は近いな。忘れません。道中気をつけよ。どうかこれをお受け取りください。過ぎて登れねえ。別の道があるはず。走る。猛虎だ。なぜここが分かった。地図、冠のものと似ているな。忠頼の庵。誰の墓だろうか。時は経ち流れ静まる。忠頼は安き心もて弓引かば数多を射抜く。紫の冠と同じ子を焚いて間もない。長尾家の家紋だ。忠頼の一族。ここで何をしている。即刻立ち去れ。争う気はない。我が名は酒井陣、志村殿の甥だ。嘘をつくな、盗人め。覚悟するがよい。
殺したくはない。諦めろ。忠頼様の墓所を土足で荒らすとは、はい、どの千万忠頼様の墓所を汚しおって、敵は同胞にあらず猛虎だ。薄汚い盗人不勢め、負けてなるものか。立ち泥棒はよく戦うな。何とぞお待ちを。我が名は楓、忠頼様の末裔です。侍はすべて殺されたと聞き、てっきり墓荒らしかと。賊ではないが、ご先祖の鎧を探しておる。あなたにお譲りできればよいのですが、鎧は行方知れずで。探す手立てはないのか。古い書にこんな一文があります。忠頼公は阿座浦を永遠に見守ると。鎧の隠し場所を示しているのでしょう。鎧は千里眼を授けると言われています。どうか忠頼様のようにか弱き民のためお使いください。阿座浦を見守る村の裏にある山か。病になるよ。
奴ら奉仕を。チンハルを。待たせてしまったな。三階様、よく来てくださった。忠頼の末裔に導かれた。何があった？忠頼公の嫡男が書いた巻物を蒙古が見つけてしまったのです。私はその解読のため連れてこられました。鎧は奪われたか？いえ、酒井様が来ると信じ違う場所へ行かせました。賭けに出たのだな。私の勝ちですな。鎧はこの石碑の下にあります。さあ、ご自分で手にしてください。忠頼の石碑だ。忠頼の鎧、絵も言われぬ美しさだ。下がっておれ。蒙古は近づかせぬ。さあさあ、取り返す。拿手！拿手！是不是给别人让开？どうしよう。
田より公の再来かと思いました。まさに弓取りのための鎧だ。あなたにお話ししてよかった。さて、そろそろ出立いたします。